初心者でも始めやすい新しい趣味見つけました。東京にいながら沖縄の心に触れる琉球舞踊。イゼナの会は誰でも入会できる琉球舞踊のエンターテインメント集団。年齢問わず様々な方が伝統の琉球舞踊を楽しんでいます。親子で入会も可能。お子さんと一緒ならより一層笑顔に。講師は舞台経験が豊富で、みんな優しく、教室はアットホームな雰囲気。定期的にイベント出演や発表会もあり、頑張れる目標があって楽しい。都内を中心に複数の教室があり、夜もやっているので、仕事をしていても通えるのが魅力です。華やかな琉球舞踊で凛とした美しさを身につけませんか？